カットライン。俺の名前はヒロシ。大手化粧品メーカースカットコスメの営業企画部のリーダーとして働いています。お前また新しい企画で社長に褒められたんだって？ああまあな。出世頭だからっていい気になるのよ。別にいい気にはなってないけど、彼は同じ部署の金好き、お金や地位が大好きで、俺に妙なライバル心を持っています。ひ今に出世してお前より金持ちになってやるからね。いや俺そんなことで張り合ってないから。うるせえ、夢はどんどん口に出した方が叶うんだってばあちゃんが言ってたんだ。俺の夢はな、昇進して上司になって部下のお前を馬車馬のように働かせることなんだよ。屈折してるな。あとはそうだな、タワマンに住んで仮想界の住民を見下すことだ。ちょっと何言ってるかわからない。そんな夢でお前は幸せなのか？人の上に立つんだから幸せに決まってるだろ。そうかな。まあ価値観というのは人それぞれなので余計な口を挟まないようにしていたのですが、1ヶ月後の社内プレゼンでとうとう実害が出てしまいました。では次、大平君。はい。あれ、データファイルがないぞ。おかしいな、ちゃんと保存したはずなのに。ん、どうしたんだ？はい、すみません、少々お待ちください。おいおい、もしかして大事な資料を忘れたのか？え、ああ、そうなんだよ。ふーん、準備を怠るなんてお前らしくないけど、誰にでもミスはあるってもんや。ここは俺に任せておきな。とっておきの企画を用意してあるから。金好き、何気にすんなって。俺たちチームだろ、お互いミスはフォローしていこうぜ。ああ、さすが金好き君、いいこと言うね。いやいや。そうして金好きはみんなの前に出ると意気揚々とプレゼンを始めたのですが、なんだよこれ。なんと金好きが発表したものは俺が考案した企画内容そのものだったのです。あいつはめやがったな。おい金好き、人の企画を横取りしやがって、一体どういうつもりだよ。はぁ、人聞きの悪いこと言わないでくれよ。何のことだかさっぱり。いやー金好き君、今回は素晴らしい企画だったよ。部長ありがとうございます。部長違うんです、金好きの企画は。大平君、君も少しは金好き君を見習いたまえ。ちょっと気が抜けてるんじゃないのか？いえ、ですから。もちろん俺は必死に抗議しましたが取り合ってもらえませんでした。その後金好きが発表した企画が通り、金好きの評価はますます上がっていきました。もともとは俺が考えた企画なんですけどね。遅かれ早かれこうなってたんだよ、あとは俺に任せとけって。くっそー。金好きは今回の手柄で俺に代わって営業企画部のリーダーへと昇格。そして俺はというと、実は最果て支店の支店長が一身上の都合で退職してしまってね。え、最果て支店って言うと、あの、大急ぎで後任を決めなきゃならんのだが、大平君、君にお願いできないかな。え、俺がですか？頼む、この通りだ。ああ、わかりました。最果て支店とは名前の通り田舎の最果てにある営業所で、俺はそこに移動させられることになりました。これって事実上の左遷だよな。お、ここだな。失礼いたします、今日からここの支店長を務める大平博士です。扉を開けるとそこにいたのは暗い顔をした男性社員と、やる気なさそうにスマホを見てる女性社員だったのです。彼らは俺が挨拶をしても見向きもしませんでした。なんだよこいつら。やばい支店ってことは耳にしていたけど、こりゃ想像以上だな。だけど今日からここで働く以上このままにしておくわけにはいかないな。よし。おーい。はい、なんすか？君は確か坂本くんだっけ？今仕事中だよ、起きて。あー、仮眠すよ仮眠。仮眠は脳の回復を促し集中力を上げる効果があるってネット記事に書いてありました。いや一日中仮眠してどうすんの。君は
高杉さんだよね。ほーら、YouTube ばっかり見てないで、仕事仕事。今いいところなのに。そういうのは休憩中にしようね。だってこれ面白いんですよ。ふん、ちなみに何見てるの？え、スカットラインですけど。はい、アウト。それは会社で見ていいチャンネルじゃありません。はあ、これは先が思いやられるぞ。しかもこの支店はとんでもなく散らかっており、とても美を扱うコスメ会社の支店とは思いませんでした。なあ、君たち化粧品会社の社員だろ。うん、もう人を美しくするのが俺たちの仕事じゃないか。それなのにこんなに身の回りが汚くてどうするんだ。はあ、そうは言いますけどね。そうそう、私たちだって前はもうちょっとやる気あったんですよ。でもこんな最果ての支店に飛ばされたんじゃモチベも下がるっすよ。え、君たち何かあったの？いや、支店長には関係ないっすから。それに今さらどうなるもんでもないし。どうやら二人とも何かもやっとしたものを抱えているようでした。しかしここに来たばかりの俺に心を開いてくれる様子はありません。とりあえず頭ごなしに否定するのではなく、もう少し二人のことを理解してあげよう。数日後、高杉さん、それ何見てるの？え、美容系のメイク動画ですけど。へえ、ちょっと見せてよ。うわあ、可愛い子だね。アイドル？それともモデルさん？ウケる。ひろし支店長、こんな子がタイプなんですか？え、いや、タイプってわけじゃないけど、普通に可愛い子だよね。ねえ、待って、やばいんだけど。何がそんなに面白いの？だってこれおじさんですよ。あ、いやいや、そんなわけ。これが元の顔。これ今超バズってる動画なんですけど、いろんなおじさんにメイクさせてイケてる女の子に変身させるっていう企画動画なんですよ。へえ、驚いたな。メイク一つでこんなことができるなんてすごい技術だね。そうですか？これくらいなら私もできますよ。え、本当に？はい、私メイクにはそこそこ自信あるんで。そうだ、支店長もメイクしてあげましょうか。そうだな、ギャルメイクとかどうです？いや、俺はいいよ。遠慮しないで、ここに座ってください。あ、ちょっと。20分後、高杉さんの手によって俺はギャルに変身していました。高杉さんすごい天才だよ。君なら絶対にプロのメイクさんになれるよ。あざっす。ひろし支店長、知らないんすか？え、何か？高杉ってこの会社に入る前、サイオンジレイコのメイク担当してたらしいっすよ。ちょ、おい坂本。高杉さん、それ本当？はい。へえ、すごいじゃないか。あんな大女優に認めてもらえるなんて大したもんだよ。なんで辞めちゃったの？実は私が担当してた頃、玲子さんが大事な人からのプレゼントか何かで高級な化粧品を大量に持ってこられたんです。いつもは私が用意したものを使ってたんですけど、絶対にそれじゃないとダメだっていうので仕方なく使ってました。多分彼氏とか偉い人からもらったんだと思います。うん、それで？しばらくその化粧品を使ってたんですけど、次第に玲子さんの肌が荒れるようになってしまって、どうやらその化粧品、玲子さんの肌質には合わなかったんです。それで私が玲子さんに使うのをやめるように言ったら、気に触ったのか怒らせてしまって、それでクビになりました。なるほどね。それからこのスカットコスメに再就職したんです。その時の上司は金好きさんでした。え、なんだって？ある時、新コスメのアイデアを金月さんに奪われたことがあって、悔しかった私はこのことを会社にバラすと金月さんに直接言ったんです。そしたら発覚するのを恐れた金月さんはあの手この手を使って私をこの最果ての支店に移動させやがったんです。あいつ、とことん卑怯なやつだな。高月さん、君の才能をこのまま埋もれさせるなんてもったいないよ。ひろし支店長、優しいですね。でもこんなど田舎じゃメイクなんて意味ないですよ。だから私そろそろ辞めて実家に帰ろっかなって。ちょっと待って。ねえ高杉さん、俺に考えがあるんだけど。考えですか？1週間後、
町内の皆さん、本日はスカッとコスメ最果て支店で無料のメイク講座を実施しています。どなた様もご自由にご参加ください。ほーら、君たちも声出して。いらっしゃいませ。おいでやす。この日、俺たちは住民の皆さんに向けて参加費無料のメイク講座を開催しました。メイクは高杉さんにお願いし、俺と坂本くんはサポート役に徹しました。2時間後。やだ、梅さんったらどう見ても女学生よ。そういうお菊さも若かったわよ。お化粧したのなんて何年ぶりかしらね。ほんと、お二人ともお美しい。お帰りの際はナンパに気をつけてくださいね。あらやだ、お兄さんってばうまいんだから。それじゃあこの化粧水と乳液、あとこのコスメセットをいただけるかしら。私はこのオールインワンちゅうのをいただこうかしらね。ありがとうございます。弊社の商品は隣町のドラッグストアでも取り扱ってますので、よろしくお願いします。あら、そうなの。娘と孫にも教えておかなくちゃね。こうしてメイク講座は大成功。その後も月一で行うことになりました。参加してくれた方はお年寄りばかりですが、皆さんが笑顔になって帰ってくれるのです。さらにこのことが口コミで広まったらしく、近隣のスーパーやドラッグストアなどスカッとコスメの商品を取り扱っている店舗から注文の電話が殺到しました。高杉さん、やったな。はい、喜んでもらえてよかった。メイクでこんなに感謝されるなんて、ここの仕事も楽しいかも。高杉さん、すごいな。俺も何かできれば。よし、後編へ続く。最後までご覧いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ぜひ他の動画もチェックしてくださいね。それではまた次の動画でお会いしましょう。